もう結構終わってしまったんかな。これは本当に早いんだろうか。さあ、それじゃああとは、あとはなんだ、次クエスト、メインクエストは竜玉の迷宮。まだ次のところ行けるようになったみたいなの聞いてないけん、とりあえずまたお宝を集めて段を大きくって感じかな。ふんふんふん。じゃあ他の竜の鉄道クエスト、あ、報告可能なとこあるやんってことやけん、これはどこですか。クフィ砂漠島。ふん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 。クフィ砂漠島行こう。ただそこの駅が開通してないってことは他のとこから向かわんといかんのか。うわ、めんどくせえな。今日はどこでお宝探しするめんどくせえな。もう一箇所はどこなんかな。解放線と場所すらわからんのか、まあ、とりあえずこっち行ってみよう。さあ、でどの辺だ。とりあえずクエストで印つければいいんかな。竜の鉄道クエスト復旧なんて読むの、風岬の駅でいいんか。あ、ここに必要やったんか、ゴーレムを駅員として。私これのためにスカウトしたんかな。なんかそんなような気がしてきたそんなような気がしてきたぞ。ってことで、どこだ、あっちの方向だ、行こうぜ。結構遠いな。なんか他のとこの方が近いとかない？え？どこ？あ、これか。ないね。こっちの方が近いね。じゃあ行きますか。あれが駅ってこと？なんか小さいような気がするけど、あれ駅なんかな？あんまり遠くで見とっても。ちょっとね、途中で落ちたらあれやけん。ふふ。なるべくちょっと近場で折れるようにしようか。えい。うわー、下にレベル30超えがわらわらいるな。待って、ここあれやん、いけんやん。ってことでもう一回ちょっと探索連携で、なんかこっちの方向にもう一個いけそうなクエストがあるっぽいけど、あれは何かな ?230 ぐらいのとこにあるやつ。あ、ここ入れるよ、なんか。どうやって行くんやっけ、こっちか。いや、入れんやん。ん？調べる。調べれないぞ。あそこになんか宝箱あるのに気になる。めっちゃ気になる。あ、待って、怖い、落ちる。え、これはなんだ、どこから行く、え、どこから行くやつこれ。あそこ通れるんかな。こっちから行った方がいい？なんか危険な感じするよね。なんだかとても危険な感じが、痛い。確実に今足折れたわ。もう確実に折れたわ。ね、絶対こっちからの方がいいよね。今のはダメージ受けんのや。どれぐらいの高さならいけるんかがちょっと。いまいち把握できてない。ダッシュしてこう。ダッシュダッシュ。あ、で、なんかダッシュ系のこのモンスターに乗っとるときはダメージ受けんみたいなのを見た。登れねえ。くそ、登れねえ。よっ。ほーん。なんか微妙なんよね。もうちょっと、あとちょっと低ければいけるみたいな。え、ここ？ここなんか入っていけそうな感じやね。ん？ここ前来たとこかな？なんか来たことあるような気がしなくもない。いや、気のせいかもしれんけど。ん、なんか気のせいなような気がしてきた。なんか宝箱あるよ。どこかわからんけど。どの辺？探索連携。どこなんだそれは。わからないな。全くわからないな。なんかあそことあそこに、あ
あそことあそこに宝箱あるのが気になるんやけど、とりあえず置いとくか。マジどの辺なん？全然わからんぞ。この辺？うん、なんかこの辺のような気がしなくもないんだけども、え、どこだ？危険やけん、あんまうろつかん方がいいかもしれんねえ。え、なんかあの下や、めちゃくちゃ下まであるね、なんか。へえ、ポツポツ見えるの宝箱かな。これは気流に乗っていけばいいんか。飛んでくぜー、ゴーゴーゴー。え、ちょっと宝箱は遠のいたけどちょっと今はとりあえず駅をね復旧させようかなと。お、またなんか宝箱近いっぽい。なんだい、どこだい、どの辺どの辺。あった、イエーイ、お宝ゲット。もうだいぶ近くなってきたんじゃない、駅。やったぜ。お、え、今のあれじゃない、バラモスじゃない、え、違うかななんかそれっぽくなかった影。あれ、なんか私反対方向行きよる気がするな。え、行ける？あ、でもこっち側行けるか。あ、これ、あれや、あれ。駅。あったあった。え、なに？銀の宝箱。イェーイ。ブラドコーツもちょうど5つやね。これは何だろう。バンダナですね。バンダナでしたね。ちょ、ダッシュしよう。なんか同じモンスターでもさ、やっぱ場所によって全然レベルが違うんよね。で、なんかパッと見初期っぽい感じの初期っぽい感じのキャラクターでも、実際は仲間に入れたら強かったりとかめっちゃあるんやろうな。大丈夫ではないと思う。みんなレベル35やもんな、この辺。来たぜー、到着。これで復旧できるよ。はい、ゴーレムを駅員として。あ、そっか、結局ここで送り出さんといかんけん、ゴーレムは仲間に入れたところでやったんか、交代せんといかんかったんか。じゃあ、はい、どうぞ。で、ブラドコーツね。はい、オッケーオッケー、復旧した、これで。これで全部かな、ここ。ハゼ岬の駅が復旧し、行き先として選べるようになった。どう？クフィ砂漠島、全部行けた？行けてないんかな、別に。駅の復旧は完了している、と駅ボットは言っているようだ。ちゃんと話せるわけではないんか。アビエンに報告しに行こう。アビエン？待って、まだ何か報告するものがあるのか。あ、これか。ん？これ？あ、これやね。あ、これで全部やね。いけたいけた。アビエンに駅の復旧を報告する。これはどこだい？クフィ砂漠島の最初の駅におったやつかな。ってことは駅から行けるか。クフィ砂漠島全部解放できたよ、やったよ。帰って鑑定する。うん、あ、ここか。マスカル大風穴。え、すでにいます？すでにいるっぽい。え、あれだよね。え、遠くない？あ、え、え、ちょっと待って。鑑定する。あ、違うね。ロツコ岩壁。遠いなぁ。でもこっちの方が近いんかな。てか、駅におるわけじゃないんや。なに、どこ？どこにいるの？エビ。アビエン。エビアンって言った。水だ。あっこから行けばいいんかな。頼んだぜ。
さあ行こうぜ行こうぜ。こっちに来ても遠いんですけどめちゃくちゃ遠いんですけど、多分途中にさ、なんか他のクエストもあったりとかしたらいいけど、なさそうやしな。今回あれはね、なんか全然あの風船見かけんのやけど、もう結構終わってしまったんかな。これは本当に早いんだろうか全くわからんけど、早い気があまりしない。やっぱ見た目的に歩き寄るけんかな、走り寄る感じではないもんねあ、でも意外と近いか。ほら、なんかこれとそんなに変わらんような、変わらんようなというか、なんかこっちの方が早いんじゃないかとすら思ってしまうんやけど、走り寄るしちゃんと。で、ここを上がっていけば、うえい、流されるん、近くになんか他のクエストが、ん、あそこはねえねえ、なんか他の段の、うえい、あったよ。ん、ここは前も来たとこかな。あのマークはこの中ではないのか、外か。あ、前も来たとこやね。ふぅ勝手に人のところでいろいろと持っていくやつ。こっちもついでに行っとこや。え、この岩場の向こう側か、遠いんかな。結構いいよ。なんか遠いような気がしてきたなんか遠いような気がしてきたな。やっぱあっち行くか。砂漠のシルフやエーチ。アビエンってどんなやつやった？男？だーし。これはこの上か。え、シルフの男やっけ？違ったっけ？どんなやつか全然ねえ、他の人間たちと交流することがそんなにないけんさ、あっという間に名前忘れるんだけども。ん？あそこ？え、あれ駅じゃない？え、あれ駅じゃないの？待って、今だったらまだダメージ受けずにいける。危なかったー。ねえ、あれ駅よね。え、じゃあ普通に電車で行けたんじゃないの？でもなんか目的地に設定できんかった気がしたんやけどな。あれ気のせいですか？無駄なことをしたような気がする。まあいいや。まあいいや。着いた着いた。やっぱあれよね。そっか、人間じゃなくって同僚って言おったあいつか。え、君か？君だな、アビエン。あ、違う。アビエンさんの元部下やった。じゃ、この上にいる、駅員のことか。あ、君だね。クフィ砂漠島にある駅を全て復旧してくれたようだな。これでこの地域での移動が随分と楽になることだろう。そなたが収めてくれたブラッド交通は、リューン鉄道カンパニーの列車の動力源となる。そしてこの竜の大地に張り巡らされた竜脈と呼ばれるものの上を走っているのだ。ブラドコーツは竜脈に沿うようにして、かつては大地から生まれていたが、宝島が失われた時、竜脈の活動が止まり、我々は全て奪われたのだ。礼をしよう。では約束通り、そなたに礼をしよう。受け取ってくれたまえ。マヤは車掌アビエンから報酬を受け取った。なになに？なにこれ、エキボットの像。竜の鉄道カンパニーの各駅を管理しているカラクリの人形、人手不足を補うために開発された。ええー、くれるん、ありがとう。まあ、でも、ゾウなんよね。癒しピラフの上級レシピ。ほうほう。クフ
ィ砂漠島の駅を全て復旧したことでこの島の地図が全開放された。そなたには他の島の駅の復旧もぜひ手伝ってもらいたい。私たちの願いどうか叶えてくれたまえ。了解しました。んでこの近く、んこの近くあれか215。さあ行きますか。飛んでいくぜい。ひ死ぬ。まさかのあそこで引っかかるとは。ちょ回復しとこ。あ疲れた。よし行こうぜ。なんかこの上にあったよね。ここはさすがに登れない。ほらほら何が出るかな。魔力の粉。ほうほう。どの辺かなあ。あそこに風船ある。あメタルハンドおるよ。メタルハンドやったやん。経験値ゲットしようぜ。これ沼かな。入らん方がいいよね。メタルハンド。やっつけよう、やっつけよう。痛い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 。え、逃げた。くっそー。せっかくのメタルハンド。だってそこの風船を割りたい。ちょいと待ってね。攻撃してこないで。いい。やめてよ。あ、ほらほらほら、狙えそうじゃない。ちょっと待って、弾切り替え。はい、これで。いけ！よし、いいぞ。いいぞ、いいぞ。なんだ、遠い。こっちか。これは、そこは登れるんだな。どこだ、あれ。こっちから行けるんかな。とりあえず降りますか。え、違うじゃないか。違うじゃないか。おい。あっちからぐるっと回った方がいいんか？よいしょ。え、あれはどこから行けばいいんだ？とりあえず、こっちの上に上がっていくか。お。え、上上がれる？上がれない気が。さすがにあんなところまで届かんよな。絶対届かんよな。え、こっちはいけんか。あー、でもどう？お、なんかある。全然今見えてなかった。上ばっか見て。魔法意味弾、仲間団体の MP を召回復。え、あそこいけるかな？あ、上がれない。上がれない。くそー。届かねえ。届かねえな。え、こっちは？ここならいけるか？あ、この辺からならいけるんじゃない？お、いけるいける。オッケーオッケー。どこがいけてどこがいけないのか。お、いけるんかい。そんな高さ自分でいけるみたいなとこ結構いけるよね。なんかこの辺宝箱ありそうやけど。ないんか。誰も何のマークも出てないね。え、これはどこから行くんだ？あ、そこか。なるほど。砂泣きの子。え、なんかめちゃくちゃ、超絶視界が悪くなったんですけど。風強ーい。届くかな、これ。めっちゃ危険そうじゃない？このまんま降りていきたいんだけど、いや危険な気しかしない。その辺に降りれるか。この辺ならまだダメージ少ないかな。ひっ、危ない。めっちゃ危ないね。そこのよし、ちょいとこの辺回復するところはないのか。ちょっと待って、自分で回復しとこう。
回復回復。よし。んで、よし、もう一回。あ、石碑か。なるほど、なるほど。ん、そこになんかジャンプもあるな。すぐ近く？よっ、ちょっと待って。フルメタルレイダーコイン。ちょっと待って、先に石碑を。石碑には何やら古めかしい文字が刻まれている。しかし、マヨには読むことができなかった。アネモア王女が言ってた石碑だね。僕なら読めるから読んであげるブ。竜の探検。それはファドラとマドラの残せし願い。青と赤で対をなす。近いぞ。どこだ？すぐ近くのようだ。どこだどこだ？なんか、どの辺？この辺？待って待って。え？この辺？どこだ？この辺じゃないの？あ、なんかここにも。ここにもジャンク。さまよえるナイトサイダー。何それ？眠り、大義の耐性がとってもアップする。さまよう鎧族の好物料理。あ、さまよう鎧ね。え？この辺じゃないの？見える景色的にこの辺じゃない？近いぞ。え、この上か。見られたようだブー。はあ？はあ？待てよ。え、反対側？あ、ここ？なるほど、なるほど。イエーイ。きっといいものだぞ。なんやろ、盾かな。お、レベルもアップしたぜ。イエーイ。あ、フルメタルレイダー、あれ？フルメタルレイダー、なんちゃらかんちゃらをゲットしたみたいなのあったよね、さっき。全然何が何だかわからんけど。さあ、じゃあ帰りますか、一旦。ん、他になんか近くある？近くにはないな。うん。待って。近くには、ないっすね。あれ？てか、もしかしてこれ。マスカル大風穴の石碑を調査しよう。もしかしてもうクエストあれだけ？ぽくない？なるほど、あれだけか。ってことはさ、え？めちゃくちゃ、終わらせたい。けど、終わらせたいけど、ここから駅までも遠いな。一旦帰って、もう一回行く？どんなお宝かな？だってもう、あれで、ね、砂漠のクエスト全部終わりやろ？あ、ほらほら、バラモス。133万。どこかの世界のとても強そうなモンスターの像。めっちゃわかりやすい影やったね。疾風のバンダナ。15万。18万。虎の柄がかっこいい魔法のバンダナ。これは魔法の盾か？ですね。75万。魔力を秘めた金属、ミスレレギンで作られた盾。傷ありでそんだけの値段いくんや。疾風のバンダナ高級なんや。へえ。未鑑定の特別なお宝。あ、エキボットの像か。どれぐらいの価値つくんかな。かわいい。めっちゃ錆びとるけど。これは見たことないや。200万。240万。ハイエナ盗賊団がお宝を奪いに来る。ライバル団からお宝を守ろう。マイトレジャーを宝物庫に飾っていると噂を聞きつけたライバル団がお宝を奪いに来るぞ。広場の旗を調べてライバル団と戦いお宝を守ろう。広場の旗を調べる？あ、これで戦闘開始できるってこと？マヤたちのアイラの像をハイエナ盗賊団が狙っている。許せない、戦います。